中野拓夢、重賞。今季、首位打者獲得を目標に掲げている阪神、中野拓夢内野手が大スランプに陥っている。この日のソフトバンク戦では、和田、沢柳、オスナに対して5打席連続空振り三振。9回の第6打席はサードフライ。26打席連続ノーヒットとなり、オープン戦打率は39打数3安打の0割7分7厘まで低下した。バットを持ってバスに乗り込んだ中野は、わからないです。自分でもどうしたらいいか。修正します。振りすぎなところもあるので、もう一回考えますと悩める胸中を明かした。オープン戦はこの試合を含めて残り5試合。一日も早く本来の姿を取り戻してもらいたいが、SNS では、中野5三振がトレンド入りし、マジで心配、こんな中野見たことなく、中野どうしたん？あと10日でなんとかなるのか？といった声が集まっている。今はまだ何も言わないでおく。開幕してこれなら中野といえど無理。なんとかするのがプロ、ダメならそこまで結果が全て。中野選手、パワーバッティングは向いてない気がします。触れてないね。配球も全く裏書かれてるんだろうな。こういう選手が、開幕から活躍するんです。振り回しすぎ。佐藤輝明じゃないんだから。5打席連続三振になりましたよ。改善するために打撃コーチがいる。シーズンは長いんだし、ぼちぼち元に戻ってきてくれれば。新婚さんだからでしょ。スポーツ選手はそっちに体力を使うと打てないと、新庄監督が YouTube で言ってたぞ。自分は自分やで。いい選手を見習うのもいいけど、体つきからホームランバッターではないし。本人が元に戻せるって言ってるんだから信じて復調を待てばよい。明らかにスイング崩してるよね。打席で迷いがある感じ。頑張れ中野。別にオープン戦やから試せること試したらいいよ。正直オープン戦の成績なんて当てにならんから。公式戦でなくよかった。さあ中野もそうチャンスもらえないよ。若手との競争です。頑張って。